んにちは、銀座寿司あいだの小堀です。はい、じゃあ穴子からいきます。今日はあの 長崎の穴子です。ここの穴子の骨がここの腹までで、あのここのここまでで、ここが三角になってるんですよ。見ると分かりますけど、でここのとこ過ぎると平らになるんで、先にこの三角のとこのこの腹の方はちょっとこう包丁を少しこう上に上げるような感じですね。で腹のとこ来たらここで平らになって、ここで、でこっち側があの ここも三角なんで、包丁今度は今はこうこっちを最初は開くでこうやるんですけど、ここが三角になってこっちはこうなって、あの最初包丁を最初入れる時にこうなってるのか、ここで三角でこうこっちをこうやって、で今度はこっちを包丁入れ、あのこっちを骨を取る時にこれを逆に今度は包丁を立てるような感じで、こっちをちょっとこう寝かして、そうするとあのあんまり身がつかないような感じですね。でここで平らにして、でここで平行にしちゃうと、ここに骨がこう、ここのところに骨がついちゃうんですね。多少これもちょっと言ってですけどね。ちょっと塩やるとあの、くっつきにくいんで。これはぬめり取る。そうですね、ぬめり取るですね。完全には取れないんで、あの湯引きします。ここのこれと中の膜があるんで、こういうここのところにこれを。触っても結構骨が当たるんで、こう拭いてくださると、今やろうとする工程は何になるんですか？これはここのぬめりを取るやつですね。あのここに
ぬめりがあるんで、この包丁のこっちでいいですけど、こうやってやると、こういう感じで。これがぬめりです。そうですね。臭みもなるんで。包丁についてますね。ええ、結構つくんですよね。まあ、そんなに綺麗に取る必要はないですけど、また。ちなみに一番手間がかかるネタって何なんですか？やっぱアナゴですかね。やっぱりそうなんですか。アナゴだと思いますね。お肌も結構見てるだけでしんどい手間の量に見えましたけど、そんな大したことないですけど、やっぱりアナゴです。アナゴですね。一番アナゴもかかるかもしれないですね、だからアナゴとか卵とか、小肌はその店によってやっぱだいぶ変わりますよね、これは再度ぬめりを落とす。そうですね、そういうあれです。次は何の工程ですか？これ最後このあれで洗っても、これでおしまいですね。洗浄と消毒という。そうですね。これやると、まあ、結構違うんですよね。これは、今煮るところですね。煮るところですね、これが煮汁というか。そうですね。どっちかというとお魚はこの皮の方から入れた方が臭みが取れるっていうにはお魚なんですけど、まあそんなには気にしないですけど。このまま一晩置くんですよね。漬けたまま。そうなんですか。はい。なるほどなるほど。生なんですけど、ちょっと骨があるんで、ちょっとあれみたく。
通に煮アナゴの方ですね。そうですね、これ塩です。これ柚子があると、今日ちょっと休みで柚子がなくて、柚子を入れるとまた一味違います。この動画が良ければチャンネル登録をよろしくお願いします。